أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。先週の説教では、ハズラト・ウマルの殉教の事件に言及されたが、それに関してもっと話すべきことがあります。言及されたサヒ・ブハリの伝説から、ハズラト・ウマルが攻撃されたとき、ハズラト・ウマルがまだモスクの中にいる間に、すぐにファジャルの礼拝が行われたことが知られていた。しかし、別の伝説によれば、ハズラト・ウマルがすぐに家に連れて行かれ、その後、礼拝が行われたと述べられています。例えば、サヒ・ブハリの解説者のアッラマ・イブネ・ハジャルは別の箇所で同じ伝説を述べたとき、その下で次のように述べたのです。つまり、ハズラト・イブネ・アッバースはこのように語ります。ハズラト・ウマルが大量に出血し始めたとき、私は人々と一緒に彼を運び、彼を家に連れて行った。彼は朝の明かりがつくまで無意識になっていた。意識を取り戻したとき、彼は私たちを見て、人々は礼拝を捧げたのですかと尋ねた。私は、はい、そうだと申し上げた。そこで彼は、礼拝を欠かした人はイスラム教ではないと言った。それから彼はブドゥをなされてから礼拝を捧げたと。さらに、タバカテ・クブラの中でも同じく述べられています。つまり、ハズラト・ウマルが家に運ばれ、そしてハズラト・アブドゥルラハマン・ビン・オフが礼拝を指導したと、そしてまた、ハズラト・アブドゥルラハマン・ビン・オフが聖コランの2つの最も短い章のワル・アスルとインナ・アータイナ・カル・カウサルを暗唱したということも述べられています。別の箇所で、ワル・アスルとクル・ヤ・アユハル・カフィルンを暗唱したと述べられています。ハズラト・ウマルの殺人者に言及して、タバカテ・クブラで次のように述べられています。ハズラト・ウマルが攻撃されたとき、彼はハズラト・アブドゥラ・ビン・アバースに誰が私を殺そうとしたのかを調べに行くように言いました。ハズラト・アブドゥラ・ビン・アバースは言います。私は出かけて家のドアを開けると、ハズラト・ウマルの状態について知らない人々が集まっているのを見ました。私は誰が探検でハズラト・ウマルを攻撃したのかと聞いた。彼らはモギラビン・ショバの奴隷であるアッラーの敵のアブロロであり、彼は他の人々も負傷させたが、捕まった時彼は同じ探検で自殺したと答えた。ハズラト・ウマルの殉教は陰謀の結果であったのか、それとも個人の敵対のためだったのかについて、一部の歴史家はハズラト・ウマルの殉教が個人的な敵対のためだけでなく、むしろある陰謀の結果だったと述べています。とにかく私たちは彼らの意見も見ましょう。ハズラト・ウマルのような勇敢なカリフが殉教されたことについては、私たちは一般的に歴史家や伝記作家が殉教の出来事を詳細に語った後、沈黙するので、アブロロ・フェローズが一時的な情熱や激動のため彼を殺したという印象が与えられています。しかし、最近の歴史家や伝記作家はこれを詳細に論じ、それが
個人の一人だけの怒りに対する報復である可能性はなく、むしろ陰謀であり、前もって取り決められた陰謀に従ってハズラト・ウマルが暗殺され、当時外見的にイスラム教徒になってメディナに住んでいた有名なイラン人の司令官のホルマザンもその陰謀に関与していたと述べています。これらの現代の作家は古代の歴史家や伝記作家にこの重要な殺人についてそれが陰謀であったかどうかを詳細に議論していないと不満を述べたのです。ただし、歴史と伝記の重要な本、アルビダヤ・ワン・ネハヤでは、ホルマザンとジュフェナがハズラト・ウマルの殺害に関与したことが疑われるということだけがわかります。したがって、ハズラト・ウマルの伝記作家はこの疑惑に基づいて十分に議論し、それを定期的な陰謀として宣言しています。それらの著者の一人であるモハンマド・レザーさんは、自分の著書、ウマル・ファルークの生涯の中で次のように述べます。つまり、ハズラト・ウマルは大人の囚人がメディナに入ることを許可していなかった。したがって、クーファの知事であったハズラト・モギラ・ビン・ショーバは、ハズラト・ウマルに手紙を書き、自分が非常に熟練した奴隷を持っており、彼がメディナに入る許可を求めた。ハズラト・モギラ・ビン・ショーバは、彼が人々に有利な多くの仕事を知っており、鍛冶屋であり、彫刻の専門家であり、大工さんであると書きました。ハズラト・ウマルはハズラト・モギラに手紙を書き、彼がメディナに送られることを許可しました。ハズラト・モギラは彼に毎月100ディルハムの税金を課しました。彼はハズラト・ウマルに来て、税金が高いことを訴えた。ハズラト・ウマルは、あなたはどの仕事をうまくできますかと尋ねた。彼は彼に自分が優れたスキルを持っていた仕事について話した。ハズラト・ウマルは、あなたの税金はあなたの仕事のスキル以上のものではないと言った。彼は彼に腹を立てて戻った。ハズラト・ウマルは数日間沈黙していた。ある日、同じ奴隷が彼のそばを通りかかったとき、彼は彼を呼びかけて、あなたはとても良い風車を作ることができると私が知らされたのだと彼に言った。その奴隷は怒りと嫌悪の状態でハズラト・ウマルに向かって、私は人々がずっと話し続けるような風車をあなたのために作るだろうと言った。その奴隷が帰った後、ハズラト・ウマルは自分と一緒にいた人に向かって、この奴隷は私を脅かしたばかりだと言った。それから数日後、アブローロはその取っ手が真ん中についていた諸刃の短剣を自分の巻物の中に隠しておき、そして殉教の事件で語られたように、彼はハズラト・ウマルを攻撃しました。彼の打撃の一つはおへその下に当たったのです。アブローロはハズラト・ウマルにある意味で嫉妬と敵意を持っていた。なぜならば、アラブ人が彼の地域を征服し、彼を捕虜にし、彼の王を侮辱し、強制的に追放されたからです。幼い子供の囚人を見るときはいつでも彼はその近くに来て彼らの頭を撫で、そして泣きながら、アラブ人は私の愛しい子供を奪ったのだと言っていました。アブローロがハズラト・ウマルを殺すように決心したとき、彼は非常に熱心に諸刃の短剣を作り、それを研ぎ、それに毒を塗ってホルマザンに持ってきた。そしてこの短剣はどうですかと尋ねた。彼は、私はあなたがこれで攻撃する人を殺してしまうと思っていると答えた。ホルマザンはイラン人の司令官の一人でした。イスラム教徒はトスタルという場所で彼を逮捕してメディナに送ったのです。ハズラト・ウマルを見たとき、彼は彼の警備員やボディーガードはどこですかと尋ねた。サハバは彼にはボディーガードも警備員も秘書も宮廷もありませんと答えた。そこで彼は彼が預言者であるべきだと言いました。とにかくそれから彼はイスラム教徒になり、ハズラト・ウマルは彼のために2000の手当を決定し、彼をメディナで泊まらせた。タバカーティブネ・サードでナフェによって次のように伝えられています。つまり、ハズラト・アブドゥラハマンはハズラト・ウマルが殉教されたそのナイフを見たことがあります。彼はこのように言った。先日、私はホルマザンとジョフェナがそのナイフを持っていたのを見て、あなたはそのナイフで何をするのかと尋ねました。彼らは
私たちは肉に触れないので、これで肉を切ると答えた。そこで、ハズラト・オベドゥッラビン・ウマルはハズラト・アブドゥラハマンに、あなたは彼ら二人がそのナイフを持っていたのを見ましたかと尋ねた。彼は、はいと答えました。したがって、ハズラト・オベドゥッラビン・ウマルは自分の剣を取り、彼ら二人に来て彼らを殺した。ハズラト・ウスマンはハズラト・オベドゥッラを呼び出しました。彼が彼に来たとき、彼は彼ら二人が私たちによって保護を保証されていたのに、彼ら二人を殺すようにあなたを先導したことは何でしたかと尋ねた。これを聞いたハズラト・ウベドゥッラはすぐにハズラト・ウスマンを掴んで地面に倒した。したがって人々は前に進んでハズラト・ウスマンをハズラト・ウベドゥッラから救った。彼はハズラト・ウスマンによって呼び出された時に剣を鞘に入れて身につけたが、ハズラト・アブドゥラハマンがそれを脱ぎ取るように厳しく言ったので、彼は剣を脱いでおきました。サイド・ビン・ムサイヤブによって伝えられています。ハズラト・ウマルが殉教された後、先ほど私が説明したのは一つの伝説ですが、それがどこまで真実であるか、アッラーは最もよく知りたまう。つまり、ハズラト・ウスマンについての話はどれほど真実であるか。しかし、いずれにせよ、殺したことは別の箇所でも言及されています。ハズラト・ウマルが殉教された後、ハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビ・バカルは次のように語った。つまり私がハズラト・ウマルの殺人者のそばを通りかかった時、ジュフェナとホルマザンも彼と一緒にいて、彼らはお互いに囁いていた。私が突然彼らに近づくと、彼らは逃げようとし、一つの短剣が彼らの間に落ちてしまった。それは諸刃のものであり、その取っ手はその真ん中についていた。したがって、ハズラト・ウマルが殉教された短剣はどのようなものであったかを確認してくださいと。したがって彼らが見ると、彼らはその短剣がハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビバカルによって語られた通りであることに気づきました。ハズラト・ウベドゥッラビン・ウマルがハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビバカルからこれを聞いた後、彼は剣を持って出かけ、したがってホルマザンに声をかけた。彼が彼に来た時、彼は私は自分の馬を見たいので、私と一緒に行ってくださいと彼に言った。そして自分が彼の後ろに離れた。彼が彼の前を歩いていたとき、彼は剣で彼を攻撃した。ハズラト・ウベドゥッラビン・ウマルは言います。彼が刀の鋭さを感じたとき、彼はラー・エラハ・イッラッラーを唱えた。ハズラト・ウベドゥッラは言います。私はジュフェナに声をかけた。彼はヒーラのクリスト教徒に属するクリスト人であり、サート・ビン・アビ・ワッカースの援助者でした。彼は彼と彼らの間で結ばれた平和条約のために彼をメディナに送ったのです。彼はメディナで書くことを教えていた。私が彼を剣で攻撃したとき、彼は自分の目の前に十字架のサインを作ったと。それからハズラト・ウベドゥッラが前に進んで、イスラム教徒であることを主張していたアブ・ローロの娘を殺した。ハズラト・アブドゥッラは今日メディナに囚人を一人も生きたままに残さないつもりでした。モハジリンが彼に対して集まり、彼を止めようとし、彼を脅したとき、彼はアッラーに誓って言います。私は間違いなく彼らを殺すと言った。そして彼はモハジリンをも気にしなかった。しかし、ハズラト・アマル・ビン・アースは彼と話し合い続け、したがって彼はハズラト・アマル・ビン・アースに剣を手渡した。それからハズラト・アマル・ビン・アースが彼に近づいたとき、彼らはお互いの前髪をつかみました。とにかく彼はホルマザン、ジュフェナとアブロロを殺しました。さて、この議論によって全ての問題に言及されており、ハズラト・ウマルを殺すように先導した人や私たちに届いた伝説のすべてはハズラト・ウマルの暗殺が陰謀であったことを示しています。これは陰謀であった意見を支持する作家たちによって書かれています。ホルマザンはハズラト・ウマルに対するアブローロの嫉妬と敵対を先導することによって全てを計画しました。彼ら二人も非アラブ人でした。そしてまたホルマザンが逮捕されてメディナに送られたとき、彼はカリフが彼を殺すのではないかということを恐れてイスラム教を受け入れたのです。タバカート・イブネ・サードではナフェによる伝説の中でアブドゥラハマン・ビン・オフは
ハズラト・ウマルが殉教されたナイフを見たのだと述べられているが、タブリーで述べられているサイード・ビン・ムサイヤブの伝説によれば、アブドゥラハマン・ビン・アビバカルはアブ・ローロ・ジュフェナとホルマザンの間に落とされた探検、つまり彼が突然彼らに近づいた時に彼らが歩き去ったため落とされたその探検を見たと述べられています。ハズラト・ウバイドゥッラ・ビン・ウマルがハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビバカルからこのことを聞くと、彼はすぐに行って彼ら二人を殺した。そして彼はこれだけでとどまらず、報復の精神に克服されてアブローロの娘も殺した。ハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビバカルが語った探検はまさにハズラト・ウマルが殉教されたものでした。もしハズラト・ウバイドゥッラ・ビン・ウマルがホルマザンとジュフェナを殺すことを急がなかったならば、問題を調査するために彼ら二人が召喚され、陰謀が露呈した可能性があります。これらすべてのことを目の前に置くと、これが意図的な陰謀であったことが明らかになります。そしてこの陰謀を実行し、ハズラト・ウマルを殺した人はアブロロでした。陰謀であったことを支持する人々はこれを述べています。同様に、もう一人の伝記作家であるダクター・モハンマド・フセン・ヘカルは、自分の著書で次のように述べています。つまり、イスラム教徒がイラン人及びキリスト教徒を克服し、それらの国々の支配権を取り、イラン皇帝をひどく罰して逃亡するように強制して以来、イランのユダヤ教徒たちとキリスト教徒たちは、アラブ人全般、特にハズラト・ウマルに対して心の中で嫉妬と憎しみを抱いていたのです。当時、人々は自分の話によってその嫉妬や憎しみに言及し、彼らは攻撃者であるアブローロがイラン人であることを知ったときに、ハズラト・ウマルによって言われたことを思い出しました。ハズラト・ウマルはこのように言ったのです。つまり私はあなたたちがどんな不信者も私のところに引きずり込むことを禁じていたが、あなたたちは私に従わなかったのです。メディナにそれらの非アラブ人の不信者たちの数はわずかでしたが、心が怒りと報復に満ちており、胸が恨みと敵対の火で燃えている一団がいました。そしてこれらの人々が陰謀を画策した可能性があり、アブロロの行動は嫉妬と敵意の渇きを癒すために、イスラムのこれらの敵によって企てられた陰謀の結果であった可能性があります。そしてこのようにして、アラブ人の団結さを崩壊することによって、イスラム教徒の力を弱めることができると彼らは考えていただろう。ハズラト・ウマルの息子たちは真実を知るために落ち着きがなくなっていた。アブロロ・フェローズが自殺をしていなければ、彼らはこの秘密を明らかにし、この根底に達した可能性があります。しかし彼は自殺し、この秘密を自分と一緒に墓に持っていったので、問題はもう終わったのでしょうか。そして今、その秘密を明かす方法は何もないでしょうか。そしてまた、それが陰謀であったかどうかについて著者はこのように書いています。むしろ天命を定める者はアラブの一人の首長がこの秘密を知り、この陰謀に導くことを望んだ。ハズラト・アブドゥラハマン・ビン・オフはハズラト・ウマルが殉教されたナイフを見たとき、彼はこう言いました。私は昨日、ホルマザンとジュフェナがそのナイフを持っているのを見たのです。そして私が彼らに、あなたたちはそのナイフで何をするのかと尋ねたとき、彼らは、私たちは肉を触れないので、これで肉を切るだろうと答えたと。そしてまた、ハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビバカルはこう言いました。私はハズラト・ウマルの殺人者であるアブローロのそばを通りかかったとき、ジュフェナとホルマザンが彼と一緒にいて、ささやきながらお互いに話をしていた。私が突然彼らの近くに行ったとき、彼らは逃げようとして走り、一つの探検が彼らの間に落ちてしまった。それは真ん中に取っ手がある諸刃のものでした。ハズラト・ウマルが殉教されたその探検はどのようなものであるかを調べてくださいと。人々はそれを見たとき、それはハズラト・アブドゥラハマン・ビン・アビバカルが語った同じ探検でした。この場合、この問題はお互いの余地がない。これは
著者が述べています。つまり2人の目撃者も真実である。むしろイスラム教徒の中で最も信頼できるものであり、ハズラト・ウマルが殉教されたナイフはホルマザンとジュフェナが持っていたということを証言しています。目撃者の一人は自分が殺人の前に暗殺者のアブロロがその2人と共謀しているのを見たと語ります。そして両方の目撃者によれば、それはすべてその朝にハズラト・ウマルが殉教された夜の物語です。この後でもアミル・モメニンがこの3人の主要な責任者による陰謀の犠牲になったことを誰かが疑うことができますか？他のイラン人及びイスラム教徒によって克服された多民族の人々もそれに関与した可能性があります。ハズラト・ウベイドゥッラビン・ウマルがハズラト・アブドゥラハマン・ビン・オフの話とアブドゥラハマン・ビン・アビバカルの証言を聞いた後、世の中全体が彼の目にとって血だらけとなった。彼はメディナにいるすべての違法人たちがこの陰謀に関与し、犯罪の血が彼らみんなの手から滴り落ちていることが彼の心に留まった。彼はすぐに剣を手に取り、最初にホルマザンとジュフェナを片付けました。伝説によれば、彼はホルマザンに声をかけ、彼が出てきたとき、ちょっと私と一緒に来て、私の馬を見てくださいと言った。そして自分が後ろにどいた。彼が彼の前を通ったとき、彼は剣で彼を攻撃した。イラン人が剣の鋭さを感じたとき、ライラハイララを唱え、即時しました。伝説によれば、ハズラト・ウベイドゥッラビン・ウマルはこう語ったと述べられています。彼はハズラト・ウマルの息子です。つまり、それから私はジョフェナを呼びかけました。彼はヒーラのクリスト教徒であり、ハズラト・サード・ビン・アビ・ワッカースの父兄弟でした。この関係によって、ハズラト・サードは彼をメディナに連れてきて、彼はそこで人々に読み書きを教えていた。私が剣で彼を攻撃したとき、彼は自分の両目の間に十字架のサインを作った。ハズラト・アブドゥラのもう一人の兄弟も父親の殉教に対して彼以上に腹を立てていた。そして誰よりも激怒していたのはウムル・モメニン・ハズラト・ハフサでした。とにかく彼がしたことは法的に許されていませんでした。誰もが報復のために個人的に立ち上がったり、自分の権利を自分で決定したりすることが許されず、問題の決定は聖預言者及び彼の後、彼のカリフたちのために留保されており、彼らは人々の間で公正な判断と犯罪者に対する報復を決定していました。ですから、ハズラト・ウベイドゥッラの義務は、彼が自分の父親の死を奪った陰謀について知ったとき、彼はアミル・モメニンにその判断を望むべきだったということです。彼にとって陰謀が証明されていたならば、彼が報復を決定し、それが証明されなかったならば、あるいはアミル・モメニンがそれについて心の中に疑いを持っていたならば、彼は疑惑の程度まで罰を減らすか、アブロロが唯一の犯人だという決定を下したでしょう。いずれにせよ、彼がしたことは法的に彼の権利ではなかった。要するに、この殺人が定期的な陰謀であったと考えられないことではありませんが、当時の状況では、ハズラト・ウスマンがすぐにそれを調査できなかったかもしれなく、または状況がどうであれ、初期の歴史家はこれについて沈黙しています。そして現代の一部の歴史家は、前後関係に照らしてそれについて議論しています。そして彼らの論拠はいくらかの重みを持っています。なぜならば、陰謀を画策したこのグループは、ここで止まらず、むしろその後、ハズラト・ウスマンも同様な陰謀の犠牲になったのです。そしてこの後は、イスラムの連続的な発展を止めるために、かつ自分の報復の火を冷やすために、外部要素の下でハズラト・ウマルが殉教されたという事実をさらに強化しています。そしてアッラーはよく知りたも。サヒムスリムによれば、ハズラト・イブネ・ウマルは次のように伝えます。私の父親が攻撃された時、私は彼の近くにいました。人々は彼を褒めてあげ、ジャザーカッラーフ・ヘランと言った。つまり、神はあなたに最善なる報酬を与えますようにと。彼は
私は希望を持ち、恐れを抱く人だと答えた。人々はカリフを任命するように頼んだ。彼は、私は生涯と死後の両方であなたたちの負担を背負うのですか？私はそこで自分のシェアが等しくあってほしいのです。つまり、私が捉えることもなく、報酬を与えることもないことを。もし私が誰かを後継者に任命するならば、私より優れたもの、つまりハザルト・アブバカルも後継者を任命したことがあります。すなわち、任命しても問題ありません。もし私が後継者を任命せずにあなたたちを去ったとしたら、私より優れたお方も後継者なしであなたたちを去ったことがありますと。つまり2番目に聖預言者の例を挙げ、彼が後継者を任命しなかったということを示した。ハズラト・アブドゥッラは言います。彼が聖預言者に言及したとき、私は彼が後継者を任命しないだろうということが分かりましたと。サヒムスリムの別の伝説によれば、ハズラト・イブネ・オマルは次のように語り伝えています。彼は自分がハズラト・ハフサのもとに行ったとき、彼女はあなたの父親は後継者を任命しないだろうということをあなたは知っていますかと尋ねた。彼は言います。私は彼がそのようにしないだろうと答えた。彼女、つまりハズラト・ハフサは彼はそうすると言いました。彼は言います。私は自分が再びハズラト・オマルと話をすることを誓った。彼は言います。私は朝まで彼と何も話をせず沈黙していた。彼は言います。私は自分の誓いのためにまるで自分が山を背負うのではないかのような状態でした。私は戻って彼のもとに行きました。彼、つまりハズラト・ウマルは人々について私に尋ねた。そして私は彼らがこのように語っていると彼に答えた。それから私は彼らが語っていることについて彼に教えた。それから私は次のように彼に言った。つまり私は人々があることについて話しているのを聞いたので、私はあなたにそれを言うのを誓ったのです。彼らはあなたが後継者を任命しないと思っています。たとえあなたのラクダの牧人がいて、彼はあなたのところに来てそれらを置き去りにしてしまうと、あなたは彼がそれらを失ったことがわかるだろう。したがって人々を保護することは最も重要であると彼は言います。ハズラト・ウマルは私が言ったことに同意してしばらく自分の頭を下げておき、それから彼は頭を上げ私の方に注意を向けてこう言いました。至高なる神は自分の宗教を保護するだろう。もし私が誰かをカリフに任命しなければ、聖預言者もカリフを任命しなかったことがあります。もし私が誰かをカリフに任命するとしたら、ハズラト・アブバカルがカリフを任命したことがあると、彼、つまりハズラト・ウマルの息子であるイブネ・ウマルは語ります。神に誓って言います。ハズラト・ウマルが聖預言者とハズラト・アブバカルに言及したとき、私は彼が誰も聖預言者と同等にすることはなく、誰も後継者に任命しないだろうということを理解しました。ハズラト・ミスワルビン・マクラマは語ります。ハズラト・ウマルが負傷されたとき、彼は痛みで苦しんでいた。ハズラト・イブネ・アッバスは彼を慰めようとしてこう言いました。アミール・モメニンよ。この場合はあなたが聖預言者と一緒にいたことがあり、そしてあなたは非常に素晴らしく彼を支持していたのです。それからあなたが彼と別れたとき、聖預言者はあなたに満足していたのです。それからあなたはハズラト・アブバカルと一緒にいて、非常に素晴らしく彼を支持していたのです。そして彼があなたにとって満足していた状態であなたと別れたのです。それからあなたは彼のサハバたちと一緒にいて、あなたが非常に素晴らしく彼らを支持していたのです。そしてもしあなたが彼らと別れることがあったならば、あなたは確かに彼らがあなたに満足している状態で彼らと別れるだろうと、ハズラト・ウマルはこう答えた。さて、あなたが語った聖預言者との交際と彼の満足さについては、これは神が私に与えた思った恩恵だけです。そしてあなたが語ったハズラト・アブバカルとの交際と彼の満足さについては、それも至高なる神が私に与えた思った恩恵だけです。そしてあなたたちが見ている私の心配は、
あなたたちのためかつあなたたちの仲間たちのためのものです。私は自分自身のために心配ではなく、あなたたちのために心配なのです。神に誓って言います。私はもし地球に同等する金を持っていたならば、私は必ずそれを神の懲罰に対して償い、その懲罰に遭う前に救われたはずだと。ハズラト・ムスレーマウドはوَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا という説を解釈しながら次のように述べています。彼らが恐れていた災いはカリフたちに降りかかったことがない。もしあったとすれば、神はそれを平和に変えたのです。ハズラト・ウマルが殉教したことは間違いありませんが、状況を見ると、ハズラト・ウマルがその殉教を全く恐れていなかったことがわかります。それどころか、彼は神よ、私に殉教を与え、そしてメディナで殉教を与えますようにと絶えず祈っていたのです。したがって、神よ、私にメディナで殉教を与えますようにということを生涯祈っていた者が殉教になった場合、私たちは彼がひどい時に直面したが、それは神によって平和に変えられなかったということをどうして言えるでしょうか。ハズラト・ウマルが殉教を恐れて殉教になった場合、神は彼の恐れを平和に変えなかったと確かに言えるでしょう。しかし彼は神よ、メディナで私に殉教を与えたまえと祈り続けていたのです。したがって彼の殉教は彼が殉教を恐れていたことをどうして証明できるのですか。そして彼が殉教を恐れていなく、むしろそれを祈っており、それらが神によって受け入れられたので、当説のもとで彼の心が何の恐れも抱いていなかったということは明らかです。そして私が語ったように、カリフたちが恐れていることは決して起こり得ず、神がそれを平和に変える約束があることこそが、当説によって言及されています。しかし、彼らがあることを恐れていなく、むしろそれを自分の名誉と高揚の源と考えている場合、それを恐れと呼び、それがなぜ平和に変えられなかったのかということは無意味なことです。この点も理解すべきです。彼は述べます。私がハズラト・ウマルのこの祈りについて読んだとき、外見的にそれは敵がメディナに侵入し、すべてのイスラム教徒を破壊させるほど激しく攻撃し、それから当時のカリフまで到達して彼も殉教させてしまうということを意味していると私は心の中で思ったのです。しかし神はハズラト・ウマルの祈りも受け入れ、イスラムの名誉も保護されるような方法をもたらしたので、メディナを攻撃する外部の軍隊の代わりに一人の邪悪な人が内部から起き上がり、探検で彼を殉教させたのです。奴隷の解放に関するイスラム教の教えに言及しながら、ハズラト・ムスレー・マウドはハズラト・ウマルの殉教の事件とその背後にある理由について次のように述べています。最初はあなたたちがただ恩恵を持って身代金なしで彼らを解放するように命じられた。つまり奴隷を身代金なしで解放されるべきだと。それからこれができない場合は身代金で解放するべきだと言いました。そして身代金を支払う力がない奴隷が残された場合は、彼が所属する政府も彼の解放に関心を持たず、親戚も彼に注意を払わなければ、彼自身があなたたちに要請し、身代金の分割払いを設定してもらうことができます。そしてその場合、その囚人自身が自分の身代金の分割払いを設定してもらうことができます。その場合、彼の収入は分割払いを除いて全てが彼のものになります。実現的に彼は完全に自由になるだろう。つまり自分が稼いだものの中から解放のために定められた分割払いを除いて残りの収入は彼自身のものになります。それは一種の自由です。ハズラト・ウマルを殺した奴隷は身代金の支払いの条約を結んだものでした。ある日、その奴隷は自分の主人であるイスラム教徒にこう言いました。
私の経済的余剰に従って、あなたは私のために身代金を設定すれば、私は毎月少しずつ分割で支払い、すべての身代金を支払いますと、彼は少額の分割払いを設定したので、彼はそれを支払い続けた。ある時彼はハズラト・ウマルに、私の主人は私に大きな分割払いを設定したので、あなたはそれを減らしてくださいと不平を言った。ハズラト・ウマルは彼の収入を調査した時、彼は固定された分割より何倍も多くの収入を作っていたことが分かりました。これを見てハズラト・ウマルは、これほどの収入に対してあなたの分割払いは非常に少ないので、それを減らすことはできないと答えた。彼はその決定に非常に激怒し、自分がイラン人であるから自分に対して決定が下され、自分の主人はアラブ人であるため、彼が配慮されたのだと思った。したがって翌日彼は怒り狂って探検で彼を攻撃し、彼はそれらの負傷のため殉教しました。ハズラト・ムスレマウドはさらに述べます。世界で2つのものだけが正しい道から迷わせるのです。それは極度の憎しみであるか、極度の愛である。軽微な事件から極度の憎悪が生じることもあります。ハズラト・ウマルの時代にイスラム世界にそんなに大きな害を及ぼした憎悪がどんなに小さな事件から増大したのかを見てください。私はその事件の影響がまだ続いていると思います。ハズラト・ウマルの時代にある事件が彼の前に訴えられた。ある人の奴隷がたくさん稼いでいたが、主人には少なく与えていた。ハズラト・ウマルは奴隷を呼び出し、主人にもっと与えるように言いました。当時、専門家が不足していたため、鍛冶屋や大工が高く評価されていました。その奴隷は引き薄を作ることによってたくさんのお金を稼いでいた。ハズラト・ウマルは彼に 3.5 アナの金額を主人に支払うように課せた。これは非常に少ない金額でしたが、彼はハズラト・ウマルが間違った決定を下したと思った。したがって彼の心の中で憎しみが増大し始めた。かつてハズラト・ウマルが彼に、私たちのためにも引き薄を救ってくださいと言ったとき、彼はうまく機能する引き薄を救ってあげるだろうと答えた。これを聞いて誰かがハズラト・ウマルに、彼はあなたを脅迫していると言った。これは戦術された事件と類似しているもの、または同じ事件です。いずれにせよ同じ奴隷の事件です。彼は言葉がそれを示していないと言った。最初の伝説では、ハズラト・ウマル自身が彼は脅迫しているのだと言ったのです。彼は口調が脅迫的だと答えた。結局、ある日、ハズラト・ウマルが礼拝を捧げている間に、彼は探検で攻撃して彼を殺した。ハズラト・ムスレヘマウトは述べます。何百万人の人々の王であり、広大な王国の支配者であり、イスラム教の最高の指導者であるそのウマルは、3.5 アナの金額で殺されました。しかし、本質的に憎悪や嫉妬を持っている人は、3.5 アナであるか2アナであるかを考えず、彼らは自分の渇きを癒したいと考えるのです。このような場合は、彼らは自分たちや他の人々への影響を考えないのです。ハズラト・ウマルの殺人者は、なぜこの残酷な行為をしたのかと尋ねられたとき、彼は、私に対して決定が下されたので、私は報復をしたのだと答えた。この詳細は、これ以前言及されていません。これは、彼が捕まった時に少し時間があり、彼はその間に自分がこういう理由でこれをやったと言って、その後自殺も行った可能性があります。ハズラト・ムスレーマウトは述べます。私はこの悲惨な事件に言及して、それがまだイスラム教に影響を及ぼしていると言ったのは、次のような理由があるためです。つまり、死ぬことはいつでもあり得るですが、体力が強い時に死ぬことは期待されていません。しかし、体力は弱くなり、健康が衰えている時は、人々は
自然に将来の取り決めについて考え始め、彼らがお互いにそれについて話をしなくても、自然に将来の取り決めについて考えるように動機を与える状況が生まれます。ですから、イマームが亡くなった時は、人々は警戒しています。ハズラト・ウマルは体力が強かったので、63歳になっていたにもかかわらず、サハバたちはハズラト・ウマルが早く彼らと別れることを考えていませんでした。ですから、彼らが将来の取り決めに気がついていない間に、突然ハズラト・ウマルの死の災難にあったのです。その時、ジャマートは他のイマームを受け入れる準備ができていませんでした。当時の準備不足の結果、人々はハズラト・ウスマンへの持つべき愛着ができていなかったので、イスラム教の状態は非常に危機的になりました。そしてまた、ハズラト・アリの時代にさらに危機的になったのです。彼の意見では、後ほど起こった騒動の理由の一つは、彼によって述べられたこのことでもあるかもしれません。騒乱の時、数人の男性が礼拝の時に警備しなければなりません。これもハズラト・ムスレーマウドが述べています。そしてこの関係で、ハズラト・ウマルの殉教の事件に言及してこう述べています。聖クランはイスラム教徒の半分が警備のために立つべきであることを命じています。これは戦争中に警備のために必要となる一団に適用されることですが、小さな騒動を防ぐために礼拝の時に数人を立たせる場合も、それは非難されるべきではなく、むしろ重要なことなのです。これはどのようにできるかについて彼は述べます。戦争の時、1000人のうち500人が警備に任命されることができるならば、警備な危険の時に1000人のうちの5人か10人を警備に任命することはどうしてできないのですか？危険性は不確実であるということは馬鹿げています。ハズラト・ウマルには何が起こったのですか？彼が礼拝しており、イスラム教徒も礼拝に従事していたので、一人の邪悪な者はこれが攻撃するのに適切な機会であると思い、前に出て探検で攻撃したのです。この事件の後でも、もし誰かが礼拝の時に警備員を配置することは、その原則や尊厳に反している、つまり礼拝の原則や尊厳に反しているというならば、彼は自分の愚かさを示すだけです。彼の霊は戦いに参加し、矢が彼に当たって出血したため、彼が戦場から逃げ出し、血を拭き取りながら、神よ、これが夢であるべきで、私に矢が当たったことは真実であるべきではないと言っている愚かな人のようです。歴史もまた、ある時サハバたちが自分の安全に気を配らなかったので、彼らが非常に辛い目にあったことを証明しています。したがって、ハズラト・アマル・ビン・アースがエジプトを征服するために行ったとき、彼は地域を征服した後、礼拝を指導するときに警備を手配していませんでした。敵はイスラム教徒がこの状態で完全に無頓着になっていることを知ったとき、ある日を決めて、ちょうどイスラム教徒がサジダをしていたときに、数百人の武装した人を送り、彼らはそこに着いてからすぐにイスラム教徒の頭を切り落とし始めた。歴史はその日に何百人ものサハバたちが殺されたり負傷したりしたことを示しています。みんなが次々に地面に倒れていたので、仲間たちは何が起こっているのかを理解できず、軍隊に甚大な被害が及んだ。ハズラト・ウマルはこれを知ったとき、彼らを厳しく叱責し、セキュリティが提供されるべきだということを知らなかったのですかと言いました。しかし、彼、つまりハズラト・ウマルは、メディナで同じことが彼自身に起こるだろうということを知らなかったのです。この事件の後、サハバたちは礼拝を捧げるときはいつでも安全のために常に警備員を配置することを手配していました。
Hazrat Umar ga jibunno Simon itsuite tazuneta ato, jibunno Musko ni itta koto wa前にも言及されましたが、このことについてさらにこのように述べられています。つまり、彼は息子にアブドゥッラビン・オマリを私がいくら借りているかを見てくださいと言いました。彼が計算すれば、それは8万6000デルハムでした。彼はこう言いました。ああ、アブドゥッラよ、ウマルの家族の富がこれにとって十分である場合、彼らの富から私のこの借金を返済してください。彼らの富が十分でなければ、バヌ・アディビン・カーブから求めてください。それも十分でなければ、クレーシュから求めてください。そして彼ら以外に誰にも言わないでください。と、サハバたちはシンプルな生活を送っていた私たちのこのイマムが自分自身のためにそれほど多くのお金を費やしていないことを知っていました。彼らはそれほどの借金を積み上げてきたこのお金も彼は必要者や貧しい人々だけに費やしたことを知っていました。したがって、アブドゥラハマン・ビン・アウフはハズラト・ウマルに、なぜあなたは財務省からローンを借りて自分のこの借金を返済しませんかと言った。ハズラト・ウマルはこう答えました。あなたとあなたの仲間たちが私の後に私が自分の分け前をウマルのために諦めたということを望むのですか？あなたたちは今私を慰めることができるだろうが、私は自分がそれを逃れる方法がないほどの災難に遭うでしょう。それからハズラト・ウマルは息子のアブドゥッラビン・ウマルに向かって私の債務責任を受け入れてくださいと言った。したがって彼はこの責任を受け入れました。ハズラト・ウマルが埋葬される前に彼の息子は自分が債務責任を保証したことに対して相談委員会のメンバーたちと数人のキリスト教徒を証人にしました。そしてハズラト・ウマルの埋葬後、まだ金曜日も過ぎていないうちにハズラト・アブドゥッラビン・ウマルは借金のお金を持ってハズラト・ウスマンのもとに来て、数人の証人の前でこの責任を果たした。債務返済に関する別の伝説は、ワファウル・ワファという本の中で述べられており、ハズラト・イブネ・ウマルは次のように伝えています。ハズラト・ウマルの死が近づいたとき、彼は借金をしていた。彼はハズラト・アブドゥッラとハズラト・ハフサを呼び出し、こう言いました。私はアッラーの富の中からいくらか借金をしています。そして私は借金なしでアッラーのもとに行きたいと思っています。ですから、この借金を返済するためにあなたたちが住んでいる家を売ってください。それでもお金が足りない場合、バヌ・アディに求めてください。それでも不足する場合は、クレーシュ以外に誰にも行かないでくださいと。彼の死後、ハズラト・アブドゥッラビン・ウマルはハズラト・モアビヤに行きました。そして彼、つまりハズラト・モアビヤはダルル・カザーと呼ばれるハズラト・ウマルの家を購入しました。彼はその家を売ってハズラト・ウマルの債務を返済したので、その家はダルル・カザー・カザエ・デネ・ウマル、つまりハズラト・ウマルの借金で支払われた家と呼ばれるようになりました。この言及はまだ続いており、インシャアラ次回は言及されます。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.